北海道予約済みです。はい、そうです。はい。はい。あと車検証いる？はい。はいね。はい。窓なしインサイドになりますので、こちらお部屋の鍵になりますのでお使いください。で、ご乗船が駐車場より11時15分からご乗船開始になるので、はい、すいませんが、10時間まで。
す。